なんか荷物少ないと思ったんだよ、ね、いや思った、うん、うわぁ。レストラン、うん、え、もう食べたいんだけどここで、え、ちょっと一回ここで食べたいんだけど、テント張る前に。はい、到着です。1年ぶり急遽決まりまして、あそこ行きたいけど、ジンギスカンの匂いがすごい、めちゃくちゃ食べたい。設営前に設営する前に一回食べたい、食べたい、めっちゃ。天気最高だよ。うわめっちゃ綺麗、奥まで見えるよ。やっぱここやばいね、やばいね、鳥肌立つわ。ステッカーが持ってある。え、2個もあるよ。2個もある、ありがたいね。あ、サモハンだ。あ、本当だ。いつもコメントしてくれるサモハンさん。なんか今カートが壊れてるみたいな、このカートが軽トラに乗ってんのよ。やばい、初めて乗った。大丈夫、めっちゃ楽しい、なんかジブリの世界に。今日めっちゃ空いてるらしいね。素晴らしい、ふさふさだ、葉っぱが。後ろ向きやばい。後ろ向きめっちゃ怖い。あ、最高。なんだっけ、なんてつけたんだっけ。自分で言ったのに忘れてんの。スイートルーム。あ、スイートルームでいい、うん、スイートルームです。極上スイートです。俺ら何度も来てるけどさ、多分ここが一番いい。ここ、うん、後ろの景色もめちゃくちゃ綺麗なのよ。サイトって呼んでくれてる人たちがいるらしい。去年までいた元オーナーさんもヒヌマサイト、ヒヌマサイト言ってくれてた。今年からオーナー世代交代して息子さんになっております。はい、イケメン。よし、やるぞ、ゲームやるか。日焼けだよ、めった。モテません。わあ、ついに初おろしです。綺麗、高級クーラーボックスです。島の先生、こっちからもこっちからも。いいね、すげえ。すごい、後ろのグリーンに生えてる。一応中身見てみる。あ、現時点の、うん、保冷剤がね、1、2、同じサイズのやつがこっちももう一個入ってるんだよね、うん、だ3つと氷、うん、2kg、うん、お酒すごい入ってる。ビール504缶と351缶とレモンサワーと炭酸、あと食材でしょ。まだ全然入ってます。冷え具合はどう今のとこ。キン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 。なんか詰めてる時に思ったんだけどさ、やっぱりさ、うん、その扉パタンってするじゃん、うん、だその扉の重みでさ、うん、そこパチって止めなくても、うん、結構密閉される感じがあるんだよね、うん、それがなんかいいなと思って。だから一瞬さ、こうなんか開けてまだ次入れるから閉じない時あるじゃん、うんうんうん、その時にもこうなんか冷気が逃げづらいっていうか。これでキンキンのビール飲みましょう。男は全然モテると思う。これでもモテるし、これも全然モテる。俺全然力持ちじゃないけどさ、モテるもん。最高です。力持ちじゃないの、ケン。全然俺筋力ないじゃん。
後ろの雲がすごい。綺麗。絵本。絵本みたいだね。そういえばさ、このルピネのさ、タープのボール入ってた袋がさ、到着した瞬間からちょっとだけここ避けてたんだよね。そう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 。なんかその袋が破けてたっていうよりはその縫い目がほつれてたみたいな。うん、でこうだったんですけどってメールしたらさ、もう即1週間以内に新しいもの届いて、めちゃくちゃ早い対応してくれたっていうエピソードありました。サバティカルさん素晴らしいです、毛布とかもないんだ、枕もないじゃん。枕何もかけるものやば、最悪。枕はフニーが言うからいいけど、服とかかける、寒いかな。寒いよね。なんか荷物少ないと思ったんだよね。いや思った、さっき最悪あのトランク開けた時になんかあのあれでいいんじゃない。上着でいいか。何やともあれ完成いたしました。今私ここのさテラスのインテリア考えてたのにさ、ケンが忘れ物の話で割り込んできたから狂ったよまだ完成してないよ。最近インテリアハマってるから今インテリア考えてたのに。ごそっと買い替えたね、ベッドと。粗大ゴミやばかったよね。粗大ゴミやばかった。めっちゃ高かったよね粗大ゴミしてるの。2000円ぐらいかかったね。じゃあウェルカムビール行きますか。何結婚式の残ってんの余韻で。親友の結婚式行ったからって。ケンはスピーチで緊張しすぎて、ほとんど喉を通ってなかったでしょ。私は楽しんでたよ。ケンの友達たちとずっと楽しんでたな東京滞在。しかもさ、ケントイレ行ってさ多分スピーチの練習してたじゃん。ケン10分ぐらいトイレから帰ってこなかったじゃん。でももう披露宴会場入ってくださいって言われてさ、じゃあもうケン多分直前まで出てこないし練習してるだけだから置いてこうみたいな感じで私がケンの友達に言ったらさ、なんか二人とも優しいからさ、いや俺ちょっと探してくるわケンちゃんのこととか言ってさ優しい。そんなことあったんだ。トイレまで呼びに行ってさ、いやお腹痛いのかなえいいよ絶対スピーチの練習どっかでしてんだって行こうとか言ってもさ、行かないの。優しいね、かわいいね、いいやつだ。ケンの友達いいやつしかいない。うわ、キンキン。いや、フラノってなんでこんないいんだろうね。夏だ。最高。わあ気持ちいい。なんかサーバーでやりたくない。この夏やるかサーバーで。モラップでサーバー借りれるって言ってたでしょ。そうだね。ちょっとまだつまみも何も用意していませんので。ケンさん、あれ焼いて食べる系だけだっけ。いやなんかカマンベールチーズとか。あ、はいはいはい。いやでも焼きたいね一発目。ホタテ？こちら噴火湾さん生ホタテ刺身用。刺身用？刺身用です。贅沢品ですよ。大丈夫。やばい、お腹すきすぎて吐き気する。あちちち。でかいねかなり。ケン二つ食べなさい。いいよケート食べろ。ケートこれ生でもいけるから。確かに、半生だけどいいんじゃない。
いい飲みっぷり。あ、生でもいけると噂の。どう。あ、すごい太陽みたい。いただきます。どう。え、何何。鼻までいい。鼻までいい。めちゃくちゃうまい。あこれを楽しみに生きてるんだよね。味濃っ、うん、ぶわくるね、うん、俺らめっちゃ貝好きじゃん。行ってみたいお祭りがあるんだよ、うん、多分ね10年前ぐらいにそのお祭りのこと知ったんだけど、ずっと行けてなくて。厚岸の牡蠣祭り。牡蠣祭り行きたいよね。いや、行こうよ、今年、絶対。ケイトの誕生日、牡蠣祭りでいいんじゃん。だって10月でしょ。何それは嫌なんだ。沖縄とかがいいんだけど。いや、え、一番好きなものって貝だよね。うん、え、じゃあ牡蠣祭りでいいじゃん。誕生日は素敵なやつがいいんだけど。そういえば、ケイトの誕生日付近で、ケイトの友達が、ピーで、結婚式あげることになって。P でね、うん、そう。だ P に行くかもしれない。てか行く？私の高校からの大親友が、うん、もう結婚半分諦めてて、あんまこの話したら怒られるか。いいか。どうなんだろう。半分諦めてて、でもなんかいい人に出会って、うんうん、結婚することになって。うん、よかったよね。でその結婚式を。ピーでやるんだよね。ピーでやります。沖縄ではありません。ピーです。で最初誘ってもらって、いやちょっとやっぱ厳しいかなって言ってたんだけど、うん、なんかその子がさ、私の結婚式の時に結構いろいろやってくれたのさ、うんうんうん、だからなんか行かないとやっぱり、てか私が来ないなら結婚式しないとか言ってたんだよね、その子。だから頑張って行こうって話になり、ケンはまだ行ったことない、初めてなんだよね。ピーはね、うん、行ったことないね。え、P 行けることになったらやばくない？やば。え、別に今年とかここ3年ぐらいの一大イベントじゃない？なんかもうここ3年っていうか、もう人生の中で一大イベント、うん、だよね。でもなんか死ぬこと。あ、でもケイトはね、 P にはもう 2,3 回行ったことある。いや、記憶があるやつは1回だよ、卒業旅行だけ。でもさ、P めっちゃ物価高いらしいからさ、私の弟がさ、ね、うん、この間、まあ、似たようなところに行ったら、うん、物価高すぎてさ、何も食べれなかった。何にも食べれなかった、うん、なんかマックで900円ぐらいしたとか言って。もうバレたね、多分 P バレたから。もし P に行くことになったら、それは盛大に動画に残すよね、うん、もう一生行けないかもしれないから。いや、一生行けないってことないでしょ。さらないか。しばらくはいけないよね。そうだね、うん。せっかく行くなら同じところ繰り返し行かないじゃん。ちなみに夕方の5時からジンギスカン予約してんだよね、うん、このキャンプ場に来たら、あのジンギスカン、レストランのジンギスカンをテイクアウトできるんだけど、5時なの。5時半だっけ。5時半か。それまで今腹ごしらえしてて、いや、あと1時間半もある。長まだ4時。本当はここのジンギスカンが美味しいから一口目にあれを食べたいんだけど、5時半までやっぱ待てなくて。正しい、これ行くわ。ホタルイカ、おぎ漬け。今日なんか料理する気ないように見えてますけど、締めにすごいやつ用意してるから、スペシャルが、うん、見てほしい、それは。本当最後まで見てください。特に青森県民の方。あ、そうだね、青森発祥なんだもん。ソウルフード。ソウルフード本当なのか。なんかいいね、しっぽりやってんね。ここの器もついてきたの、素敵じゃない。普通にめちゃめちゃ美味しいんだけど。
めっちゃ食いたいんだけど。多分ケニアしょっぱいと思う。やめといた方がいい。あんた全部食いたいだけでしょ。うん。絶対ケニーしょっぱいもん。I hope you don't mind if I say that I love you. Cause there's so many ways that I want to carve out our names, board a last minute plane just past you.ジンギスカン取りに行きます。どうもどうも、ケン。はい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 、よいしょ。購入できました。全種類1人前ずつ購入しました。ザ・フォーク、ミルクラム、ホワイトラムか。ホワイトラム何からいきます？ザ・フォークでしょう。どうぞ。今日はちゃんと持ってきました。こちらジンギスカンの鍋。弟の元カノからいただいたやつ。物に罪はございませんっていうか、弟の彼女に罪もございません。これは一生大事に使うよ。元気にしてるから。いい子だったのにね。ね、実はこの動画撮ってない間にすでに家から持ってきたジンギスカンいただいておりまして、ホタルイカも全部平らげております。フォーク、なんかいいよね。あー、ビニールに入ってる感じがいいね。専用のタレもついてくるんだよね。うわーうまそう。見るからに柔らかそうでしょ。もう見て、これラム本当になんかこの、わかる？なかなかないよ、うん、もう食べる準備していいかも。ビール入ってる。あ、もうやばいね、ケイト。もういい感じ。いい感じだね。食べますか。なんか普通に寒くてもうアウター着てるっていう。さっきと全然気温が違う。すごいね、ファンダンサー。今日の本番のジンギスカンに乾杯。ライスも買ったんだよね。100円でお皿持ってけばライス入れてくれる。なんかそのスタイルめっちゃ可愛くない？なんか配色みたいです。うわー、ケイト行っちゃいな。いや、ケイ行っちゃいな。いっちゃいな。いい、今これやってるから。やってるから早く、はい、早く、いいから早く食べて。ほら、ケイ、ホタテ食べた、ホタテ食べたから。いただきます。柔らか、めっちゃまろやか、おいしい。これご飯あった方がいいわ。いただきます。わかるかね、これわかるかね、この柔らかさ。よだれ。ライス焼き加減ベストだね。素晴らしい。いや、ジンギスカンマジで美味しいね。年々美味しさが感じられますね。ケイト、お腹いっぱいじゃない？まったく。あ、オーナーさんいた。あ、オーナーさんいた。こちらの大好きな。さっきね、息子さんに聞いたら、親父はどこに行ってるか全く分かりませんって。かっこいいよね。どこにいるんでしょうねみたいな話。旅してるみたいな、その定年して、うん、だからどこにいるか、なんかぐるぐるどこかに回っていますって言ってたけど。あ、なんか嬉しい。オーナーさんに会えた。たまに顔出すって言ってたのにね。うんうん、会えたね。すごいよね、キャンプ場経営しながら全国の人に出会ってさ、うん、またあのオーナーさんにってか、また会いたくなってここに来る人がいるとかってさ、すごくね。いや、すごい。なんかキャンプ場じゃなくてもいいからさ、なんかやっぱその人が繰り返し訪れてくれるみたいなのちょっとやりたいよね。本州からわざわざ来てくれる場所、うん、居場所みたいな居酒屋とかさ、うんうん、やべ、剣に飛ばしちゃった、殺される。今日星見えるの？うん、なんか向こう濃いね。全く読めないね。
こっち側は晴れてる。こう来てんのかな。今日お風呂入んないと多分寒くてやられると思うよ。布団ないんだから。布団ないんだ、そうだやば、ありったけの服かけよう、うん、体に。えキンキンや、めっちゃここ痛くなったガリガリくんじゃんこれ今超巨大タランチュラみたいなやつがカメラの三脚にひっついておりまして、ものすごい大きな声を出してしまいましたキャンプ場に響き渡る声を出してしまいました。大変申し訳ございませんでした。すごかったよ。ヒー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 。いやもう本当に結構かっこ見たことない雲だったよね。色が茶色とか黒じゃなくて、うわ思い出した、黄緑だった。カマキリみたいだった。見て、ね、あ夢に出る、絶対夢に出る、絶対夢に出る。これ何なんだろうね、なんか子供まだ。やめて、いやでもその話生まれた、やめてって、うん、ということで、今日作るのは味噌カレー牛乳ラーメン。なんかどうやらめちゃくちゃうまいらしいんだけど、誕生40年青森のソウルフード、マイルドなカレー風味のラーメン。青森にね住んでた人が言ってたんだけど、結構食べてましたよって。やっぱ青森で、うんうんうん、本当らしいんで、うん、これを今日作ります。味噌カレー牛乳ラーメン、めちゃくちゃうまそう。まあ、なんでっていう話なんだけど、今月牛乳頑張って月間牛乳月間忠実に私たち守っております。6月みんなで牛乳を消費して酪農盛り上げようという月間でございます。まあ、うちら普通に前から毎日牛乳飲んでるからプラスキャンプでも牛乳使ってみようっていう話です。ちなみにこれあれなんだって、常温保存かのやつ。そうそうそう、うん、だからすごいよね、うん、キャンプとかに持ってきやすい。素晴らしい四つ葉さんです。まず味噌ラーメンの味噌のスープ、袋の表示の水の半量の水、牛乳入れちゃいます。牛乳、現時点では疑いしかない青森の人にはちょっと申し訳ないですけど、本当にこれがソウルフードなんですか。正直初めて聞いた、うん、秘密の県民賞とかもたまに見るけどさ、見たことなかった。確かに。でカレー粉、しかもこれ見て景品いつの景品大丈夫かな、賞味期限は全然大丈夫。大丈夫。ちょっとこれぐらい入れてみます。ワンブロックの半分でこちらにちょこっと。あ、それも四つ葉じゃん。もちろん四つ葉にいたしました。四つ葉さんです。で火にかけます。沸騰させちゃダメなんだって。だから弱火でね、中火で。じっくりいきましょう。けどちょっと味見してみたら
うまっ。スープカレーみたい。うんうん、カレーうどんよりもスープカレーっぽい。キングのスープカレーみたいな。うん、え、めちゃくちゃ美味しいんだけど。で終わり、麺茹でるの次。簡単だね。めちゃくちゃうまそうじゃない。うん、うまいね、麺整え。必殺麺整えの術。うまそう。しかもね、本場も黄色ちぢれ、太めのちぢれ麺って書いてた。うるかしたわかめ。うわうわうわうまそう。え、これ半熟じゃないじゃん。あら、はい、うまそう。完成です。ありがとうございます。名付けて、題して味噌カレー牛乳ラーメン。食べてみましょう。いただきます。かなりボリューミーです。うん、めちゃくちゃ美味しい。うますぎ。え、スープカレーじゃん。スープカレー。うわ、すごい熱々。うわ、すごい湯気。うん、うん、めちゃくちゃうまいよ。うん、うん、美味しい。へえ、面白いね、青森のソウルフード。うん、うん、溶ける。うん、黄色ちぢれ麺にめっちゃ合うね。うん、こうなんかスープが絡みつく、うん、うまさ。うん、スープカレーに匹敵するぐらいのなんか、うんうん。え、このスープで次カレーやりたくない？なんなら、いや、スープカレーやりたくない？やりたい。ちっちゃいやつでしょ、どうせ。なんかこれに買い出しとかでも良さそうやね。いいな、クラムチャウダー風みたいな。実は今日アサリ持ってきてたんだよね。うん、でこれにアサリを入れてちょっとアレンジしようってね、しようと思ったけど、うん、なんかやっぱり初回はソウルフードに余計なもの足さない方がいいんじゃないかって言って、うん、アサリやめたんだよね。なんかリアルを食べてみないとさ、やっぱり、うん、まあ、ほらね、めちゃくちゃうまいわ。なんかさ、牛乳を使った料理想像してたんでね、何やろうかなみたいなイメージしてたのは、結構なんかおしゃれ系の洋食系、洋食系だったんだよね。まさかカレーラーメン作るとミルクカレー、これ覚えてない。味噌牛乳カレーラーメン。味噌牛乳カレーラーメンか。私これ調べてて見つけた瞬間、うん、これだと思った。めちゃくちゃ俺らっぽいけどね。うん、うまい。うまい。おいしい。意外とね、お昼頃はね、すごい暑かったんだけど、それ以降結構ずっと寒くて、うん、ストーブつけました結局。6月なんだけど。いやでも去年も6月ストーブつけてたんだよね。覚えてる。ラーメンめっちゃ暑いかなと思ったけど、むしろ最高。しみる。食うか、ミルルも。食べるかい、ミルル。どう？飯。二回目のキャンプか。うん。ハマった。どこ行く？どこ行くの？危ないぞ。熊出るぞ。行っちゃった。今日はこれをお布団にしよう。申し訳ない。いやもう最悪だ。いろいろ忘れて。あ、ちなみに今日ポータブル電源も忘れたんだよね。はい。さっきシャワー浴びようと思ったんだけど、うん、そのポータブル電源を忘れたからドライヤーが使えないってことになって、うん、シャワー断念したんだよね。はい、すいません。僕のせいです。全然いいんだけど。よいしょ。ちょっとね、寝袋を忘れて枕も忘れて不安ですけど、
ユニクロのウルトラライトダウンをお互いかけてしのぎます。枕はもともと私しなくてもいけるから大丈夫だ。ケンは枕ないと無理。うん、あった方がいいかもな。ミルルは枕ちっちゃすぎだろいや、今日は新クーラーボックス導入でしたが最高だったね。その保冷力がすごいって思ってたじゃん、まあ、すごいんだけど利便性がなんかすごいね、うんうん、しかもなんか色正直あの同じこのベージュでもさもうちょっと濃いさベージュあるじゃん。タンかタン、うん、このシモノネちょっと薄い感じだから、うん、なんかドンピシャの色じゃないんだよなって思ってたんだけど、うん、サイトに置いてみたらすごい馴染んでて、てかゼクシャンと同じ色なんじゃないか。そう、うん、むしろ良かったっていう、うん、改めましてご意見くれた皆さんありがとうございます。そして6月は牛乳応援月間ですので皆さんぜひ次のキャンプで牛乳レシピを作ってみてください。あ、そういえばなんかキャンペーンのプレゼントも発表されたもんね、うん、僕らのステッカーも当たるみたいなんでぜひミルルもお願いしております。明日は星岡の羊を一緒に見に行って挨拶してきます。明日の朝放牧されるからね。食われるなよ羊に。牛の方がでかいよね、うん、実はちっちゃくなってるからミルルって。もともとは大きいのは灰原愛と一緒だ本日もご視聴ありがとうございました。それではいや風がねすごいのよ。不安だ不安だ色不安です、うん。